故防止にご協力お願いいたします。駐車車両などによりやむを得ず停留所から離れて停車する場合があります。お降りの際、バスから自力からバスご注意ください。扉が開くまでそのままでお待ちください。
お飲みください。扉が開くまでこのままで次はジボアリマ安心の医療をクリニックでも自宅でも届けますようにが前からそのままでお待ちください。次は東有馬第一団地前、東有馬第一団地前でございます。宮前警察署にお願いです。宮前市では赤い高齢者の方にっています。車を運転する人も歩行者も安全確認をしっかりと行いましょう。扉が開くまでそのままでお待ちください。
次は南野川でございます。の揺れや停車時等による車内事故防止のため、お年寄りやお体の不自由なお客様には